炎上したんだよね。そうです。うん、うん。先生の動画が流れてきて、来いよ来いよっていう。いどういうことなのか説明してもらっていいですか？あれ、いいですか？世間を騒がせて。申し訳ございませんでした。申し訳ございませんでした。はい、皆さんこんにちは。東京美容外科の麻生徹です。今日はね、吉田具さん。はい、そうです。ヨシトと田口だけ、ね、ヨシト田口です。2人をお迎えしてお話聞いていきたいと思います。よろしくお願いします。お願いします。若いよね。今何年目？4年目ですね。4年目ぐらい、はい、お医者さんになって2人とも4年目。僕3年目です。3年目で、はい、研修どこでやったの？僕はジェイコ新宿っていう新宿の病院になりました。僕は京セラドームの隣に種病院ってあるんですけど。そう、聞いたことあるな。そこに2年、2年います。行って、はい、で美容外科に来た。夢を抱いてやってきました。来やっちゃいました。やってきたら説教が必要そうな2人なんですけど。なんだっけ、2人で YouTube やってるよね。そうですね、うん、どうですかやってて。いや、でも本当に初めてまだ9ヶ月、10ヶ月ってとこなんですけど、これからだね、はい、僕実は研修1年目の4月から、うんうん、TikTok をずっとやってて、はいはい、で、まあ将来美容外科になりたいってなった時に、うん、みんなが勉強してるのがちょっと将来使わないことが身に入らない時に何ができるかなと思ったら SNS かなと思って TikTok も始めたんですよ、うんうん、ただ結構やっぱりそのお堅い病院だったんで厳しくて、うん、怒られるよね。怒られました。僕はそれで部長とか院長に呼び出されて、うん、病院辞めるか TikTok 辞めるか究極の二択みたいな。で、僕はもうすごい病院辞めますって言ったんですけど、まあ、結局、うん、まあ、優しい先生に守っていただいて、まあ、研修医は無事終われたんですけど、うん、よかったね。結構、まあ、SNS に対しては頑張ろうっていう気持ちはあります、うんうん、SNS の是が非っていうのは病院でもねあるけど、はい、若者を抑え込むこともできないんじゃないかな。やっぱり知名度がないと首がないのと一緒だから、どこの誰って感じだからね。うん、僕らもそれを思ってなんか焦ってじゃないですけど、うん、今 SNS をしないって選択肢にないなって思って、研修医なのにやっちゃった。やっちゃいました。おのおの別の病院で TikTok やって2人とも怒られてみたいな、うん、でもやっぱ若者の方が感度が高いからね、うん、それで合ってると思いますよ僕は。ただ体制側からしたら扱いにくい先生ということになってしまうので、はい、何でも発言力があったら病院のこととかをこうねリークしちゃったりとか、もうそれがバーッといくわけでね、怖いんでしょうね。うん、今大学でもやっぱり学生にこう TikTok や SNS をねやるなみたいな話もあるし、 OK な大学もあったりもするけど、まあ、それもその個性とか名刺代わりと思ってね、逆に見たらいいんだよね。そのこの SNS を見てこういう人だってことが分かるようにね、あの審査の対象にしたらいいぐらいだと思いますけどね。なかなか部長とか院長はその頭には僕はなってほしいと思っても、うん、あかんってやっぱり、うん、僕もその呼び出された時に言われたのが、うん、医者でメディアに出ていいのは、うん、教授か准教授そのレベルの人間だけやって言われて、メディア出ていいのはね、はい、うん、もちろんその言ってらっしゃることも分かって、うん、やっぱりまだまだ知識もまだまだ浅いし、まだまだ経験も浅いし、うん、やるのもあるかもしれないけど、それがあかんよね。やらないと始まらないから。やらないと始まらないし、僕たちは未完成の人間です、これから成長していきます、これを僕たちの成長を見てくださいっていう SNS があってもいいと思うよね、うんうん、僕もそう思います。僕も君たちと同じ立場なら SNS からスタートしたと思う。多分みんなと同じ道を歩いてたら安全なことはないし、自分の感度に合わせてどんどん進んでいったらいいと思いますけどね、うん、なんかこんな場で言うのもあれなんですけど、うん、みんなと同じ道を歩んだ方がいいのは分かってるんですよ。僕らも今回こういろいろあって、うん、別に SNS そんなやってなければこんなことにはって思ったタイミングもあったんですけど、うん、目立たんかったら叩かれないからね、はい、うん、でもそれじゃあダメだって
もっと自分が今できることをしないとって思って、うん、結構思いは強めでやってるんですけど、ブワ、ね、ーって行かれた。そうだ、その話しないといけないね。はい、炎上したんだよね。そうです。うんうん。それ聞きました。はい。選手の動画が流れてきて、なんかわからないんだけど、お茶をボンって投げたかなんかで、お茶を缶蹴りしたのかな。けどなんか、来いよ来いよっていうやつ見ましたよ、あれ。あ、ちょ、どういうことなんか説明してもらっていいですか？あれ、いいですか今。なんか学生時代になんかいろいろ、なんかあったとは聞いたけども、うん、本人の口から聞かないと分からんから、どういうことだったんかっていうのをね、ちょっと一回聞いてもらいたいなと。いいですか。うん、どうぞ。まあ、ちょっともう知ってる方もいると思うんですけど、もう最初からちょっと話させてもらうと、うんうん、僕は高校卒業と同時に現役で京都大学に行ったんですけど、まあその時は医学部じゃなくて、医学部に入りたいなっていうのは結構あったんですよ。うん、でもその時センター試験っていうのがあって、うんうん、でセンター試験で結構こけて、うんうん、その時に天秤にかけた時にどうしても現役で大学に行きたい、浪人したくないって思って、わかる、うん。それで京大に行ったんですよね。うん、あの、本当、言ってよかったなと思うんですけど、やっぱり就活のタイミングで、うん、自分はやっぱ医者になりたいなっていうのと、その、一回挫折というか、うん、一度夢を実現できなかった自分がちょっとなんか後ろめたい感じもして、うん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 、もう一回受験しようと思って。その2年生で京大を休学して、うん、駿台予備校に通い出したんですよ。うん、京都の。それまた勇気いるよね。京都大学のキャリア捨てて、もう一回予備校に行くってね。でも、やらねばと思って、結構昔から行動タイプだったんで、うん、なるほど。4月に駿台に入って、そこでちなみにヨストと会ったんですけど、ね、はい、うん、駿台に通ってるとある夏の7月10日、うん、もう今でも覚えてます、うん、お母さんから電話かかってきて、うん、でちょっと今家に警察来てるんだけど、うん、ってなって、何したのって言われて、本当に心当たりもないし、うん、わかんないよみたいな、でもとりあえず行ってきなさいって言われて、うん、その駿台の前にその警察の方いるから入ってくださいって言われて、でそのまま警察に連れてかれて、うん、でまあ20日間、これも YouTube で話してたんですけど、20日間交流っていう、うん、交流するんですね。この話するときに、ただ SNS だったりメディアので話すときに、僕は思ってるのは、もちろん嫌な思いがされた方がいるし、その方に関しては本当に申し訳ない、反省してます。でそこから清算しようと思って生きてきたっていうのは本当に最初に伝えときたいんですけど、うん、不起訴にはなったんですけど、うん、まあその示談という形で、うん、まあいろんなことがあって、まあその内容はちょっとあの僕らの YouTube でも話してるんですけど、まあ不起訴になって、うんうん、何も別に問題ないんじゃない、はい、示談だから、うん、で出てきたんですよ、うん、まあそれで出てくると同時に寸大はもちろん首というか、その事件になっちゃってたよね。事件になっちゃってて、うん、でその時に一応京大に在学してたっていうので、うん、あのニュースになったんですよね。最悪やね。京都大学の学生が高校校で逮捕されて、そうですね、みたいな。で20歳ちょうどだったんで、うん、大人やもんね、うん、名前も顔も出るわね、はい、うん、もうそこからはでもとりあえずもういろんなことありましたけど、周りからの友達もやっぱり、うん、会えないし、そんなことになったらね、そんなあいつ事件起こしたらしいぞっていうことになるもんね。医学部行ってくるわって言って出た友達ともやっぱり会いにくかったりとか、うん、逮捕されたってなったらね、うんうん、もうここは腹くくっても医学部行くしかない、もうこうなったら行くしかないし引けないなっていうのもちょっとあって、うん、ただまあ勉強、まあよそと二人でさせてもらって、うん、で大阪一大にその年に合格しました、うん、まあ6年間大学行って、で研修やって、で、まあ、僕美容外科になりたかったんですよ、うん、結構そのそれは大学生の時からで、もともとは救急だったり外科やりたいなと思って入ったんですけど、うんうんうん、自分がまず美容がそもそもすごい好きで、うん、人の西洋をきれいにできしたいなとか、うん、そういう気持ち、ブラックジャックみたいなね、なりたい仕事だったってことね。なりたかったです、うん、でどうしてもなりたくて、うん、研修終わって美容外科になろうと、うん、でまあ東京来ていろいろして、うん、でさっき言ってたみたいに、その中で SNS は絶対マストだと思って、うん、でやるのでも中途半端じゃなくて、うん、講演の言い方したらなんか浅はかに聞こえちゃうんですけど、突き抜けたいというか、うん、そういう
工場心はすごいあったので、うん、もうバリバリでして、昔の話って界隈では知ってる人だったりとか、僕の友達は全員知ってたんですよ。知ってるよね、それ。はい、うん、でただその自分が YouTube やっていつか出るんじゃないかっていうのは、うん、正直心のどっかですごいビクビクしてて、うん、で もう出たね、それは。で、ある日、あの、うん、本当3週間前ぐらいだと思うんですけど、一発目でそのさっき、ガレソさんのツイッターに、その話がもう最初から最後までバッと出てしまって、これさっき、麻生先生が、見たよって言ってた動画に対しては、ちょっとあの動画を送ってしまったのは本当に反省してます。通常の考えじゃなくなっちゃったんですよ。ガレソさんのツイートを見たときに、うん、終わったみたいな。まあ、もう諦めモードになったわけね。だったって、うん。要するになんか名前を変えて美容外科に就職してたんですよね。そうです。で、その検索されないようにってことですね。はい、うん。で、それもちょっと理由はあるんですけど、うん、まあ今も僕、実を言うと、今会う人にも僕、元々の名前名乗ってるんですよ、うん。で、今の名前は僕の中でやっぱり、お母さんからお父さんからつけてもらった名前じゃないし、そこに対してもすごい変えるときに抵抗あったし、うん、でも研修医から美容外科になるときに、うん、名前で弾かれちゃうというか、うん、それが実際にあったり、うん、でそれは正直しょうがないことだとも思いましたし、うん、自分がもし逆の立場だったら弾くね、そんなリスクのある人はって思って、俺弾きたかった先生いっぱいいたんだけどね。うん、全然細い竜も弾けなかったし。まあいいや、でも一回謝っとこうがいいかいな。はい。はい、世間を騒がして。世間を騒がして。申し訳ございませんでした。申し訳ございませんでした。先生がありがとうございます。いやいや、でもね、別にそれでええ話、別に何の問題もないじゃん、別に。だって今は、交流されてるわけでもないし、医師免許も無事だし。はい、ただ、ガレソさんへの動画に対しては、あれは実は8割ぐらい僕が悪いんですよ。うん、やれやれって言うたらね。はい、ほんまええ友達おらんだろうな。炎上した時に、うん、どうしても僕の頭の中では、うん、まあもう田口がすごいマイナスになっちゃった。これをどうにかプラスに変える方法がないか。で僕の頭の中にあった時にあれって実はパロディで、うん、DJ 社長さんが、うん、コムドットさんに向けて、うん、おいコムボッコっていうのがその時めっちゃバズってたんですよ、うん、それをパロディでしたらなんかもしかしたら面白いやつって言ってプラスの方向でバズるんちゃうかってなったらこいつなんかほんまにクレイジーな演技すぎてちょっとそのままだもっと炎上しちゃったしちゃったのね。まあでも別に全てのマイナスは僕はプラスにできると思っているので、これからの自分を見てもらえればいいんじゃないですか、はい、うん、これでまた調子乗った事件を 2,3 回パパツって起こしたらありますと Say goodbye from here ってなってしまいますけど、こっから頑張ってね、症例積み重ねて、はい、美容外科医としてね、はい、みんなの幸せに貢献していけばすごいってなりますからね。お二人は今どんなことやってるんですか？僕11月の中旬ぐらいから、うんうん、今六本木でクリニックあるんですけど、うんうんうん、そこのクリニックをやらないかみたいな話が、はい、っていうのを今もう結構いろいろ進んでて、うん、なるほど。君はどうしてるの？は、X クリニックの ABC、 あああそこね、孫先生のところね、はい、うん、YouTube も僕ら今ずっと頑張ってまして、うん、結構自分が遊ぶ時間とかも削ったりとか、うん、仕事終わりしんどい時とかでも、うん、飲みとか断ってずっと YouTube 頑張ったりしてるんですけど、うん、結構エロ系のネタとか、うん、下村提携とかもやったりとかしてて、でも実はこれって理由があって、もともと不体整形のこととか、うん、熊取りの種類を教えますとかいろいろやってたんですけど、うん、本当に100再生見られないぐらいだったんです。うん、最初そうですね。それで、そこからちょっとエロ系とか、医者のなんか性癖を話しますみたいなのがバズって、ちょっとまあ登録者も若干伸びたりしてたんですけど、うん、結局見られなくいい状態で、こう、整形の話しても意味ないなと思って。そうやね。まずは有名にならなあかんね。出ないと美容性、自分が伝えたいことも相手には伝わらないから、はい、影響力ある人とコラボしたりとかして、この YouTube 界隈の、輪の中に入っていくことがね、すごい大事だと思います。
僕は美容外科業界を良くすることがすごい大事だなと思ってて、はい、悪い方向悪い方向行ってるように見えるのでね。めっちゃ分かります。そう、分かる。その YouTube 見てて、うん、同じですって思いますって僕も YouTube やってるの結構その熱い思いがあって、うん、僕らが有名になって患者さんを呼びたい、もちろんそれもあるんですけど、ね、うん、それ以外にやっぱり韓国とかに比べてやっぱり日本の医者ってなんか患者さんからしてやっぱ韓国のドクターの方がいいんじゃないかという風潮とかあったりするんと思うんですけど、日本だってめちゃくちゃいいドクターいっぱいいるし、すごい技術高い先生とかいっぱいいらっしゃるのに、なんで韓国ってなるのかな。他人の芝生がよく見えんねんって。 あと患者さんサイドもやっぱり美容に興味がある人ってやっぱ韓国の方の方が多いと思うんです。日本の人はまだまだ美容整形に抵抗があったり、僕も田口も ある程度やったりとかしてるんですけど、好き で、うん、でそれで僕ら結構人生豊かになってるので、うん、美容の施術がすごく好きなんです、患者さん側サイドからしても、うん、そういう良さをもっと多くの人に伝えていけたらいいかなって思ってるんですよ。なるほどね、はい、うん、幸せですよね、患者さんにこう鏡見てもらった時に、うん、いや喜んでもらう、うん、うん、それをやっぱその心を追求していってたらいいんじゃないですか、うん、2人はね。患者さんが喜んでくださってる姿見るのって、はい、患者さんが喜んでる人にドクター側もめっちゃ幸せで、二重になった瞬間、二重なんて正直そんなに難しい施術ではないけど、それで10分ぐらいの施術で患者さんが泣いてる時ってこっちまで泣きそうになるぐらい感動するね。あれ以上にやりがいがある仕事は僕ないんじゃないかなっていうぐらい、そういう気持ちでやっていくなら二人は未来は明るいと思いますよ。そうですか、面白い会になりましたね。はい、このチャンネルがいいねと思ったらいいねとチャンネル登録の方もお願いします。お願いします。お願いします。